したら飛ぶっていうのがパワーとバネに分けられるんで、さあやってまいりました、ゴールキーパー放送局コラボウィーク編です。拍手。マッサン、マッサン、はい、挨拶が弱い。もう一回、せっかく来てくれてんだよ。どうも、ゴールキーパー放送局です。サニーさん来ていただきました。高木さんどうぞ。早くやろう、時間もったいないから。よろしくお願いします。サニーさん今日もお願いします。はい、よろしくお願いします。いやー、サニーさん本当に僕たちの放送局来ていただきたい。どうぞ。ありがとうございます。別にまあさ、来ていただいてって言ってもさ、実質家だからね、みんな。いや、それリアルなこと言わないでください。この空間にっていう意味だったんですけど、カミカミのさ、人がさ言っても赤いアイコン、マジもうちょっと青さめた方がいいよ、顔。それちょっと否めないんだよな。この画面今ちょっとビデオオフなんですけど、めっちゃ今顔真っ赤かりで緊張してます。もうこれで1分2分もう無駄にしてんだよ。いやいや、無駄って言わないでください。はい、ということで、ね、はい、ちょっとプロレスをやっていたんですけども、今回のテーマ、はい、じゃじゃん、ダイビングで早く遠くに飛ぶためには。 SY さん1ヶ月前のコメントです。ありがとうございます。やっと拾えました。ありがとうございます。セービングのダイビングで早く遠くに飛ぶために必要な要素をサニーさんに聞いていただきたいです。その未来がやってきました。ちょっとちょっとちょっと、高木さんミニ高木になってません？どうしました？いや、俺はもう喋ることないよ、本当に。だってこういう質問をさ、これでさ、こんなのでわかるよと思ってんのかねってさ、この間も言ってたじゃん、俺らはさ、うんうん、サニーさんはこういうのを聞いたときにどう感じるかから聞いてみたいよね。お、じゃあぜひちょっとサニーさん、よろしくお願いします。横っ飛びっすよね、ダイビングって。そうね、早く遠くに飛ぶために必要な要素。もうこれ1個の質問じゃない、めっちゃ質問してる。いや、早くと遠くは別だし、うん、で飛んでるかどうかは分かんないし、横っ飛びは上にだったら分かるけど。この質問何歳ぐらいのこの？いやー、初めてのコメントなんですよ。僕も把握しきれてないんですけど、本当に記憶に残っていたんで。まあでもサニーさんの主観聞きたいね。まっすぐ1メートル飛べるなら、真横に1メートル飛べるでしょう。それは間違いないと思うんですけど。前に1メートル飛べたら、上に。あ、上にね。上に、あの膝とか曲げないで足の裏が1メートル上がるなら、横に1メートル飛べるでしょうと。単純にですよ。単純にですよ。うん、でも上に飛ぶ分には重力かかってるから、うん、横に飛ぶ分にはもうちょっと力少なくて済むんじゃないかとは仮説立ちますよね。まあ、まずそこが大事で、ちゃんと飛ぶっていう動きをできてるのかどうかってことですよね。遠くに行ってところです。真上にちゃんと高く飛べるってことは、真横に遠くに飛べる可能性がある、まずは。そしたら飛ぶっていうのがパワーとバネに分けられるんで、でバネっていうのは速くっていう方ですよね。一瞬 でパワーってなると、うん、遠くにとか力強くっていう表現になるんですけど、だから、うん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 、混同しちゃってて何とも言えないみたいなとこはあるんですよ。遠くのボール触るのか、うん、早く反応するのか、目的がね。そうだよね。だから結局さ、質問多分聞きたいって気持ちはすげえわかんのね。俺らもコメント質問してって言うけど、もうちょっとこれから具体的にもらってもいいかもしれない。ダイビングなのかセービングなのかもこれまた曖昧だしね。例えばダイビングじゃないとして、遠くに早く飛ぶに必要なのって何なんだろう。遠くに早く飛ぶ、ちょっとおかしい質問。角上に飛ぶってことですよね。角上角下に遠くに飛ぶっていうことですか。これ基本的に言われてるのは、真上に飛ぶのと要素は変わらない、それほど。要素的には垂直方向の力が変換するって言われてて、ほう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 。だからアジリティとかも一緒とは言われてるんです、ある程度は。体に必要な要素と動作スキルの2つが大事って言われて、あと認知ですね。だから3つ台揃ってそのパフォーマンスが発揮されるって言われてるんで、だから体に必要な要素っていうのはある程度一定なんですよ。そうすると今よく言われるのは、後ろ側の筋肉を適切に使いましょうっていうのが、まあ、定説になりつつはあるかなと。でスクワットジャンプみたいな動きをグッてしゃがんで飛ぶっていうのがパワー系で、キーパーにとっては遠くに行ってなるとそういう動きが必要で、トリプルエクステンションって言われる後ろの3つの関節のエクステンションが重要になってくると。でその中でも遠くに行ってなるとお尻が重要になってくるんで、すごい簡単に言うとお尻鍛えましょうと。よく言うよね、ケツ鍛えなきゃダメだって言うけど、うん、でもそのなんか原理原則じゃないけど、そこが分かんなかったらね、ケツが大きくなっていくだけだからね。そうなんですよ。だから
あのケツ鍛えましょうってよくやっちゃうのが、うん、ゴムを使ったトレーニング、うん、抵抗バンド、はい、あれもう全く役に立たないで、だってゴムに対する抵抗力が高まるだけで地面に対する抵抗力が高まるわけじゃない、飛べるわけじゃない。なるほどね、こうやこうやつでしょ、これ。あ、そうそうそう、確かにお尻単体は強くなるんですよあれで、うんうんうん、でもサッカー選手としてのパフォーマンスが上がるかっていうとまた別かな。面白い、なるほどね、ざわつくぞ、面白いな、面白いなでもいいよね、俺がすげえいいなと思うのはサッカー選手としてのっていうのがすごいいいよね。僕だったら パフォーマンスに変換できるんですよ、うん、ゴムを使ったトレーニング、うん、自分でやれば。でも選手の皆さんがそこまで認識できるわけじゃないから、うんうん、もっとパフォーマンスに最適化したトレーニングを提供していくべきだし、選手も思考停止したトレーニングはやめるべきだってことですね。まあ、だからサニーさんのポジションが今さすごい注目されてきてるんだろうね。だから俺なんかさ、まあツイッターとかでサニーさんとか絡ませてもらってさ、なんだこの変態から始まってさ、でやっぱさそこに集まってきてる選手たちのさ意識というかツイートとか見ててもさ、あ、こうなってくんだみたいなさっていうのが見れるから、俺は早々に早く仲良くならなきゃと思って接触したもんねまあ女子代表の子たちもさそうだし、まあ俺はどっちかっていうとね、サッカー界のトレーナーを取り巻く環境ってまだ鎖国的なとこからね、ちょっとずつ広がって広げておこうって運動してる人いるけど、まだ鎖国的文化があると思うから、そりゃそうだよ、だってね、アップデートしない人でさずっといる人もいるだろうし、アップデートできない環境もあると思うんだよね。プロ現場はアップデートできないんでしょうがないですね、忙しすぎて。そうだよね、そこのトレーナーがダメなんじゃなくて、だからこそサニーさんみたいな人が出てきて、結局やっぱじゃあサニーがいい、じゃあ他のトレーナーがダメとか、トレーナーがいい、サニーの考えダメだとかじゃなくて、選手のためになるってことをねフォーカスしてね。そうですね、やっぱ選手たちが自分で頭を使って考えられるように育っていかないといけないんで、そういう情報提供はしていきたいなと。別に自分トレーニングがいいわけじゃなくて、自分としては過去の偉人たちが作り上げたものをいろいろ引っ張ってるだけなんで。だこれあれだよね、今回はさ、まあ、7日間でさサニーコラボでやってて、サニーさんとも何回もミーティングさせてもらってさ、これから2人で、まあ、キーパーの動作とかもさ分解してやってこうよって半ば強引にね、これはもう巻き込んだわけですよ。そんな時にじゃあダイビングで早く遠くに飛ぶためにはっていうのは、まさに2人でやった時に動画にもできると思うし、こういう動作だよって見せれることあるから、宿題っていうと俺らが課せられた感じになっちゃうから、これは実験します、これが一番早い。なのでこんな質問してくんじゃねえよって最初に言った手前、実験するんで。まさなんかいいね、俺はやんねえよみたいなさ立ち位置やめてもらっていい？いや高木さん飛ぶのかなと思って。俺は飛ばねえよ。あ、そういうことか。いや飛ぶでしょうよマスさん。そんな言っちゃったんだから。俺は監督者として見てるんだから、ね、だからこの人に実験すればいいんだよ。あんたねマスさん今何歳だっけ？24っす。あなたが飛びない。痛めないな。本当に。だからそれでいいんじゃない？じゃあ飛びますね。今度は OK です。ということでまとめていくと、遠くや速くっていうところまずパワーと。そのバネというのは違うんだよというふうに最初話していただいてて、お尻を鍛えるっていうところをフォーカスされてるんだけども、こうゴムで横移動すればお尻の力は強くなる、ただしフットボールにはつながらないっていうところ。でもマッサン、マッサン、僕のやつで3ヶ月やれば結構爆発的にはできるようになりますよ。ただちゃんとした知識を使えば、うん、パフォーマンスをすぐ上げることは可能だっていうことですね。ということかな感じなんで、サニーさん、そこの爆発的な動き受けたいんですよねっていう子が、もしこの動画見てたらどうすればいいんかなというふうに思っていて、SNS って今何されてます？オンラインサロン一応やってるんですよ、はいはいはい、今年の5月からやってて、うんうん、その動画全部見れるようになってるんで、うん、それは最高じゃないですか。いやめちゃくちゃいいですよ。で僕が知ってるプロたち呼んで、うんうん、セミナーとかも全部月額1980円で見れるんで、うんうん、安くないですか？パフォーマンス上がるのに1980円ですよ。マジ安いよ。マジ安い。選手もですね、コーチもですね、ぜひそのサイントレのサイントレサロンっていいですかね？そうですそうです。概要欄の方にも載せておきますので、ぜひサイントレサロンよろしくお願いします。高木は入ってます。実は。ということなんで、今回はダイビングについてお話ししていきました、はい。また次回の動画で。また明日ね。はい、お願いします。はい、ありがとう。ありがとうございました。